七クマ。キャ。わあ。この時の俺は考えもしなかった。一生かけてこの自己キスの責任を取ることになるなんて。ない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 。こんなのありえないっての。俺は村上翔平。彼女いない歴5年のこじらせたサラリーマンだ。長年恋人がいないせいか、テレビドラマに突っ込むくらいにはひねくれている。自己キス？笑わせるな。もう一度言う。こんなものはありえない。ああ、こんな非現実的なくだらないものを視界に入れてしまった。深い極まりない。そう思っていたのだが、嘘だろ。勉強不足だった。どうやらドラマの内容は現実に起こり得るらしい。よりにもよって氷の美人受付嬢棚原萌とこんなことになるなんて。少しばかり時間を戻そう。お疲れちゃん、この前のプレゼンどうだった？散々だった。俺は七熊カンパニーという中堅商社に勤めている。大学卒業後、新卒で入社し、今は勤続3年目だ。ちなみにこいつは佐々木光、俺の同期だ。昨日の月恋見たか？ああ、光も見たのか。あれ本当にくだらない。そんなこと言ってるから彼女できねえんだよ。余計なお世話だ。まあ、今は仕事に集中だからいいだろ。先月の成績最下位が何言ってるんだ？ギリだから頑張るんだ。永遠に仕事に集中する気か？誰が生涯独身だ。談笑してるところ申し訳ないのですが、会議室への予約取りましたか？ああ、はい。単なる部署内での打ち合わせですよね。その程度の打ち合わせだったらもう少し狭い部屋にしてもらえます？他のことに使いたいので。了解です。次から気をつけてくださいね。今日も相変わらずだね。だな。彼女は棚原萌え。2ヶ月前に転職してきた受付嬢だ。見ての通り彼女は相当な美人だけど、クールな性格のため近寄りがたさがある。クールというより塩対応といった方が正しいだろうか。俺は彼女が転職してくる前から彼女を知っていた。というのも、取引先の会社の受付嬢だったのだ。前はこんなそっけなくなかったと思うんだけどな。お疲れ様。大変そうだね。手伝うよ。結構です。って言いながらすごい大変そうじゃん。いえ、そんなことないです。そもそもあなたに手伝ってもらう義理はありませんから。そう、目も合わせてくれないのか。彼女は常時塩対応だが、俺への対応はさらに冷たい気がする。もしかして嫌われることでもしたのかもしれない。何か？いや、何でも。これ以上見るな、気持ち悪いと目が言っている。嫌われているかも。ではない。これは確実に嫌われている。これ以上話しかけるのはかわいそうだな。大丈夫ならいいや。気をつけて持って行ってね。あの人の善意を無下にするわけにはいかないので、そこまで言うなら手伝ってもらおうかなと。ああ、じゃあ手伝わせてもらいます。何だったんだよさっきのやりとり。最初からそうしとけっての。じゃあ俺が上の方を。キャッ。ちょ、危ない。あ、うん、嘘だろ。とまあこんな感じで俺は棚原萌とキスをしてしまったのである。ごめん、大丈夫だった？怪我は？怪我はないけど。けど最悪、こんな男と自己キスしちまった。だよね。本当にごめんなさい。俺は何度も何度も謝った。しばらく地獄のような空気が流れていたため、俺は段ボールを2つ担いで逃げるように棚原さんの元を去っていった。はあ、胃が痛いな。今日ほど出社を苦に感じたことはない。今頃俺は
社内で変態扱いになっているんだろうな。なあ、俺の変な噂回ってないか？あ？何が？例えば、誰かにキスしちまったとか。こじらせサラリーマンが何言ってるんだ？そういうのは妄想だけにしとけ。広まってない？ヒカルは情報感度の高い人間だ。こいつが知らないということはまだ広まっていない可能性が高い。はっ！あ？どうした？やばい、棚原さん、もうすでに上層部に報告されてたりして、セクハラ扱いになるのか、いや、もっと重い罪か。最悪クビかな。おはようございます。え？昨日はありがとうございました。結構重かったから助かりました。はあ。今日の夜、昨日のお礼させてください。お礼？では。おいおい、氷の女王様がえらいデレデレだったじゃねえか。なんかあったのか？いや、何にも。どういうことだ？彼女の反応は俺の思っていたものとは180度違っていた。いや、何か裏がある。そうに違いない。よし、何事もなく帰宅できそうだ。今日は疲れたな。ちょっと翔平さん、すっぽかすなんてひどいじゃないですか。なんで先に帰ってるんです？え、棚原さん？言いましたよね、昨日のお礼するって。いや、お礼って言っても。じゃあお礼はいらないので、死ぬまで一緒にいてください。何の？じゃあ翔平さんが昨日あんな大胆なことをしたからですよ。責任はきちんと取ってもらいます。な、昨日のことを出されると俺は弱い。これから私と死ぬまで一緒にいてもらいます。冗談でも怖すぎる。いや、あれは事故で。事故でもキスはキスです。とりあえず今日は帰るよ、また今度。ちょっと待ってください。よくわからない展開になってしまった。とりあえず俺は全速力でオフィス街を駆け抜け、我が家を目指した。やっと着いた。で、意外と会社から近いんですね。なんで俺の家まで？え、足早っ。言ったじゃないですか、死ぬまで一緒だって。本当に棚原さんか？普段ならこんなこと絶対言わないはず。さすがに家に入るのは。こんな夜道、私一人で返します？あー、怖いな、怖いな。この人がもうわからん。わかった、駅まで送っていくから。って、あれ？お邪魔します。いつの間に？ちょっと！その後、数十分にわたる攻防戦が続いた。そして、ずっと一緒にいてよ、ナナさん。わあ、今日はナナちゃんが素直になるかいね。もう何がどうなってるのかわからん。結局彼女を家に入れることになってしまった。あのさ、双子の姉妹とかいるのかな？一人っ子ですよ。本当に棚原さんなんだよね？はい、そうですけど、その質問攻めはいじめですか？まさか翔平さんってサディスト？いや、そういう話じゃなくて、もう一つ聞いていいかな？はい。俺のこと嫌いじゃなかった？え？いや、すごく塩対応だったから、特に俺には。そうですか、逆効果でしたか。え？このヒロインの真似をすれば関心持たれるかなって。関心って、俺に？はい。じゃあ嫌ってたわけじゃないんだ。でもどうしてそんなことを？翔平さんが好きだから。え？初めて会った時から翔平さんのことが好きだったんです。初めて会った時、私の荷物運び手伝ってくれたの覚えてます？そんなことがあったような、なかったような。いつからか翔平さんが来社してくるのを楽しみに待っていました。
でも担当が変わって来なくなっちゃったから。ああ、後輩に引き継いじゃったからね。やっぱりそうだったんですね。実は転職してきたのも翔平さんの近くにいたかったからなの。そうだったんだ。でもなかなかうまくアプローチできなくてやっと言えた。でもさ、俺、待って、私にマイナスなイメージを持ってるのは分かりました。これから本当の私を見せていきます。だから結論を急がないでほしい。ゆっくりでいいから、まだ言わないで。ああ、分かった。ついつい俺は真剣な眼差しの彼女に見とれてしまった。告白をされたのはいつぶりだろうか。俺は胸が高鳴った。この高鳴りは告白されたという事実に対してのものなのか、それとも彼女に対するものなのか。この時の俺はまだ理解できずにいた。おはよう。おはよう。って、昨日寝落ちしちゃってましたよ。俺は超高速で頭を回転させた。そして昨日のことを思い出した。そっか、ずっといたんだ。死ぬまで一緒なんですから。ご飯作っておきましたよ。ありがとう。うまよかった。ひねくれていると思っていたが、俺という人間はひどく単純だ。早速胃袋をつかまれ、彼女のことを考えるようになってしまった。最近は塩対応じゃないんだ。だからあれはドラマの影響で。周りの人も棚原さんの代わりようにびっくりしてたよ。恥ずかしい。まあ今の方が俺は好きだけど。好き？いや、その後も俺と棚原さんとの関わりは増えていった。最初は棚原さんから絡みに来ているような感じだったが、最近は俺からも積極的に話しかけるようになった。今日は肉じゃが。うわ、めっちゃ好物。得意料理だから期待してて。うん。あの日以降、彼女は俺の家で食事をすることが増えた。今では一緒にいるのが当たり前になった気がする。とっくに結論は出ていた。ねえ、この前の告白の返事。待って、心の準備が。俺、萌えさんと付き合いたい。だから準備できてないってば。準備なんていらなかったでしょ。萌えさんの彼氏になりたい、それだけ。翔平くんが私の彼氏？うん。俺、恋愛は学生時代で止まってて、5年も彼女いなかったから至らないとこあるかもしれないけど、最高の彼氏になれるよう頑張るよ。そんなこと言うなら私はどうなるの？え？私ずっと女子校だったから彼氏いたことないの。そうなんだ。悪かったわね、いわくつきで。だからヒロインのモノマネするとか変なアプローチしてたのか。死ぬまで一緒ってセリフもマジで言ってたんだな。これまでの彼女のことを思い浮かべると、それらしいことばかりだ。なんて可愛らしいんだ。ごめんごめん、ちょっとびっくりして意外だったから。顔を上げてよ。経験なんて関係ない。むしろ初めての彼氏が俺なんて嬉しいくらいだよ。え、嬉しいの？本当？当たり前じゃん。死ぬまで一緒だよね。うん、そうだね。翔平くん。苦しい。ごめんなさい、いきなり抱きつくなんて。嬉しすぎてどうかしてた。もう少し優しく抱きつかないと。うん。翔平、おめでとう。あの時は思ってもなかったよ、自己キスから結婚なんて。これからも約束守ってね。死ぬまで一緒だろ。うん、もちろん約束は守るためにあるんだ。
フィクションだとバカにしていたことが現実に起こった。そして自己キスをきっかけに一生隣を歩くパートナーができた。人生ってわからないものだな。これからも予想外のことがたくさん起こるんだろう。でも一つだけ言い切れる。俺はずっと萌のことが大好きで、ずっと隣を歩いている。最後までご視聴いただきありがとうございます。胸キュン漫画七クマでは、思わずキュンとするような恋愛漫画を毎日公開中。ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。またねー。